どっからどう見ても EDX じゃねえかお前。ステイステイ、5本。やあやあ、イヤホン買ってるかい？遅めの梅雨と5月から真夏みたいな気温のせいで完全にノックダウン中のイヤホンレビュー。1万人記念とかぶっ飛ばしそうだが、イヤホンレビューはちゃんとやる？そんなわけで、今回も、中国からやってきたイヤホンの話をしていこう。さて、今回は、どっかで見た記憶のあるこいつ、ZST が好評だったから、BA ぶっこ抜いちゃいました。こと、EDX とそっくりどころか、同じ外装を共有し、同じ10無ダイナミックドライバーを持つ。ってことは EDX じゃん。いやいや、問屋が下ろさない。CCA の新しい1ダイナミックドライバーイヤホン、CA2 を紹介しよう。と言っても、外装は基本的に ZSTX の動画見てね。で終わる。ZSTX は中華低価格2000円クラスでおすすめするならまず一番最初に出てくる、1ダイナミックドライバー。国内ではまず、この価格帯でお目にかかれない、BA を組み合わせ、非常にくっきりすっきりしながら低音が力強い、定番と言っていい1台、で、それでも高いと思ってる人に、BA 抜いちゃいました、こと EDX が登場した。このイヤホン、ZSTX の低音域側は引き継いでいるんだが、何分高音が強いんだ、俺も負けてらんねえ、とばかりに。低音をボンガボンガ出すドライバーが一人になったようなイヤホン。人によってはこの低音重視のバランスを安定と感じるんだが、僕にとっては一人で喋り続けるオウム状態で、低音ばっかり強くて、高音域の方が遠くの方に行ってしまったなんか足りない感が拭えなかった。で、じゃあなんでその EDX を焼き直すの？と思うんだが、実はこの CA2 の母体になったイヤホンは EDX だけじゃないんだ。まずはそこら辺の話を詳しくしていこうか。実は、先に話題に上がった EDX が発売された時期に、このイヤホンを発売したブランド、CCA は2種類のイヤホンを発売した、ウッドハウジングの CST と、それからこいつと同じ樹脂ハウジングの CSA だ。今回の CA2 に直接関わりがあるのは、この中で樹脂ハウジング、小型筐体の CSA の方だな。CA2 は、EDX と外観部品を完全に共有しているために、お前、KZ の EDX を CCA に名前変えて売ってるだけだろ、と思われがちなんだが、ドライバーは CSA から積み替えたものが使われている。当時のレビューでは、実は EDX より CSA の方が高評価だった。BA ぶっこ抜いたバランスは、かなり低音寄りになるんだが、同じ1ダイナミックドライバーの CSA の方がバランスが取れてたんだよな。なんでこんなことが起きるかというと、実はドライバーが違う。CSA のものは ZSTX のものより低音が明らかに抑えられており、高音域の表現もそこそこできるもので、1台で使うことを前提にしてるのか、それとも低音が今ほど強くない世代のものを引っ張ってきたのか。結果的に CSA でも低音は十分、バランスでは CSA の方が優れる、というのが自分の印象だった。で、なんで国内には EDX の方が多く入ってるんですかね？というか、CSA ってレギュラー化しきもの以外掴んでいないような。そう、CSA には大きな弱点が一つある、リケーブルができないんだ。最近じゃあリケーブルできないイヤホンなんてトント発売していなかった KZ と CCA から久しぶりに出たリケーブル深いイヤホンは、完全にリケーブル可能なイヤホンしか触ってない世代からは優先度が低かったんだよな。おまけに、KZ からは同じサイズのドライバーを搭載したリケーブル可能イヤホン、EDX が先行して発売されていて、当時仕様的に劣る CSA を、ましてや EDX の直後に掴もうなんていう消費者は、とりあえず買う税以外には存在しないのが現実だった。だったらリケーブルできるようにしたろやないかい。というわけで、そこら辺の経緯はもやもやっとぼかしつつ、EDX と同じシェルに詰めれば売れるんやろ、の精神で突然この時期にぶち上がってきたのが、CSA に、略して CA に、そう、この CA になわけ。商売下手なんだか上手いんだか本当にわかんねえなこの会社。というわけでもうお分かりの通り、こいつは外装に関しては完全に EDX の仕様を共有している。KZ ハイブリッドの定番である、ZST の形と共通のハウジング。耳に収めやすく、安定しやすい。大きさとしても手頃で、男女ともに安心して使える。ケーブルは KZ の1世代古いタイプ、つまりシルバーメッキが施されていないタイプがセットされる。これでも十分実用的。シルバーメッキじゃないのは単純にコストが原因だろうな。色は EDX よりも個性的なものがラインナップされているので、最初は EDX の色替えかと疑ったんだが、実際には CSA のシェル替えなんだよな。いつもの KZ らしい、イヤキとケーブルと本体だけのパッケージだ。ケーブルはタッチノイズが生じにくく、取り回しも良好。ただし、すでに死にたいの古めの規格、KZ とイペバで繋ぐ。これは、古い KZ-ZST のボディをそのまま流用してるから起きることだな。ただ、トイペ D はそこそこ頑丈で、
普通のにピンが何の問題もなく刺さるので、ぶっちゃけ個人的には MKZ が撃墜のトイペシーより断然好きだ、というわけでリケーブル先の不安は気にしないでよろしい。と、外装に関してはこんな感じ。特筆点はなし。ただ、問題点もないので、特に気にしないで購入しちゃっていいだろう。コネクタが現行のトイペ C じゃなくて、トイペ B なところだけ注意してくれ。最近の KZ はみんなノズルが金属製なんだが、古いシェルベースで安価な EDX 系に属する、この CA にはノズルまで普通に。というわけで外観は全部プラだが、濁りやバリがないので安っぽさはない。内部のドライバーが綺麗に観察できるな。というわけで、音質について。と言っても、聞き比べないとわからない程度の差だ。だが、確実に違う。中低音域が膨らむ EDX は、高音域までそれでも十分に出てる。これ一台で十分に音楽を聴く用途に頼る一台だ。一方、CA にはこの低音域の膨張感が少ない。低音に包まれたい人なら、EDX、低音が強いけど、全体に影響しない程度に抑えてほしいなら CA2 だな。特にサブベースが強い以外にはそう大きな違いはないんだが、これで高音域側の音が若干影響を受けるので、これが取り除かれたことによる、各音域のバランスの取れ方は印象に残るだろう。逆に、ここで高音も強くしよう、という ZSTX のチューニングは、楽しいイヤホンとして非常に良かったと思う。それから、TRN からも似た価格でライバルが出てるんだが、TRN MT1 が一番高音域まで表現力がある感じ。CA2 の方が、若干落ち着いた感じ、で、抑えきれずに低音がそわそわしてる元気なのが EDX と、綺麗に傾向が分かれる。と言っても、どれも普通にいろんなジャンルに対応できる完成度なので、好みの雰囲気で選ぶのが良さそうだな。身も蓋もないことを言ってしまうと、KZ、ないしは CCA、それから TRN は、どれもこれもハイブリッド前提のブランドなので、僕がハイブリッド中毒なのもあるとは思うが、ハイブリッドにした時の方が高音域の伸びなどで優位なように思う。CA にはそんなブランドの HDD を楽しむためのアイテムとしては十分だと思う。実際僕も買って満足してる。ただし、一番最初に買うのに、一番安いから、で手を出すと、こんなもんか、で終わっちゃう可能性がある。ちょっとお値段は上がっちゃうが、最初に購入するのにおすすめなのは、KZZSTX、もっとパワーが欲しければ CCA CSN か KZD96、もうちょっと予算が出るなら TRN TAH がおすすめだ。わかって買うなら止めはしない。この手のブランドは、どれも自社開発の10、ムド D が個性の源で、そこに BA ドライバーを違法建築していく開発スタイルなので、その出発点を持っておくのは、楽しみの幅を広げる良い選択だと思うぞ。というわけでまとめてみよう。CA には CCA の1ダイナミックドライバー、CSA のドライバーを、KZEDX の外装に悪魔合体させた、10無の1ダイナミックドライバーイヤホンだ。EDX とはドライバーが異なり、低音がボリボリ出てくる EDX よりは控えめ。パワフルさは失われたが、代わりにドンシャリながらバランス感はこっちの方が高い。より高音域の明瞭な表現ができる、MT1 などのライバルもいる。が、真のライバルは若干値段が高くなってもぜひ聞いてほしい。ハイブリッドの低価格定番モデルだ。それらを持ってて興味から買うのはおすすめ。最初の1台にはハイブリッドをおすすめする。ただ、値段以上の仕事は確実にこなす1台だ。普段聞いてるハイブリッドの土台をしっかり確認するのにおすすめだぞ。と、こんな感じだな。低価格 HDD は、ラインナップを低価格側に伸ばして確保しておくためにもしっかり出しておいてほしい1台。KZ も TRN も平気で万円超えのモデルが出てきているんだが、それでも、このラインもしっかりいるんだよ、ということを堅持してくれるのは、低価格モデル愛好者として、やっぱり大事だしありがたいことだと思うんだよな。というわけで今回はここまで、でもおすすめなのは ZSTX。